2016年7月クールドラマ総括、はい、その後月9好きな人がいること、はい、恋愛もんでね男前の3人揃って兄弟なんかおるかいとか思いながら見てたんですけれども、うん、あ兄貴ね、うん、あれあダメですよね、あんなね、ね、誰にでもあんな言うとったらみんなそれはね、あんな男前であんなこと言うとったらみんな寄ってきますわね、それで勘違いさすだけさしといて、それはどうやねんと思いますけれども ね、 ね、まあ三浦翔平がね、はい、まあ言えば普通にいいお兄ちゃん、はい、ちょっと裏を持ってるということでもなく、うん、こんなに真っ当ないい兄貴役っていうのも初めてで新鮮やったし、はいはい、でまあ途中でね元恋人だった、うん、まあ七尾がやってた、はいはいはい、うん、その誤解が解けて、うん、あそこはあそこできっちり収まったと、はい、こうなったら桐谷美玲と山崎賢人が普通にこう結ばれて、うん、めでたしめでたしって思ったにもかかわらず、うん、え、はい、どういうことか、はい、できよろしね、うん、まあ、うん、ドラマだから、うん、そういう二点三点みたいなことをやっぱり盛り込んでいきたいのはわかるけど、うん、ちょっと納得いかんよね、うん、そうなんですよね、もうええやんと思うんですよね、うん、確かにね、はい、まあ別れて、でそれから2年我慢してた、はい、その別れも彼女がやっぱりピアニストとして大成するためには留学もと思った、はい、でもそれが嘘やったっていうことでカチンとくるのは分かるけど、うん、しっかりした理由もあって、うん、それはひいては自分のためでしょ、うん、自分を思ってのためでしょ、はい、であれでもとせいになって、うん、でなんで桐谷美玲のことに、うん、ああやって告白するに至るかっていうのはそれが分からんよね。そうなんですよ。でずっとええ人やったじゃないですか。ええ人やったらそこは我慢しとけよと、うん、もうそう思ったとしても我慢しとけよと、ねえ、ええ年やし ね、 ね、弟がうまくいこうしてるわけですから、血もつながってないというところまで描いて、うん、それでも兄弟としてってなって、うん、その弟が我慢しとけよとと思いましたけどもね、うんうん、まあそこがね無理やりねこう波乱を起こさせようっていうあざとさが、はい、まあいいんだかどうだか、うん、まあ視聴率が 8.9、はい、最高が 10.4、うん、最低が 7.7 と、うん、まあ月9に関していけばね、はい、この前のラブソングよりはマシなんだけど、うん、マシなんだけど、うん、でもこの程度がまあ当たり前になってくると辛いよね、うん、このラブストーリーに関してはね、うん、僕らそんなストーリーを描かれたことないですから個人の自分の私生活の中でねええのか悪いのかもあんまりわからないですし、まあだからこそ絵空ごとドラマの中でちょっと味わう楽しむっていうことはありなんだろうけど、うん、はい、まあそういうことで言ったらもう一つの王道のラブストーリー、はい、こっちはコミックが原作っていうこともあって、はい、それこそまあはちゃめちゃなところも多かったんだけど、うん、せいせいするほど愛してるね、えドロドロしすぎてるというか、うん、大人ですからね、うん、それこそ大人ですからねどないかどっかでこうしっかりせえよという部分はありましたけど、うん、まあ突っ走ってしまうとそうなるのかもしれないんですけれども ね、 ね、まあ武井絵美と滝沢秀明、あの二人からして、はい、まあ今まで演じてきた役どころの中で、はい、いわゆるドロドロ系っていうの、まあ武井絵美なくはなかったんだけど、はい、まあこんな少女コミックの中での不倫ものっていうことに関して、うん、だいたい愛人にしてくださいって面と向かって言うかどうかっていうのを含めて、うん、いろんな意味でまあこれはコミックだからこそ成り立つようなセリフ、うん、そうですね。でもこう冷静に考えるとね、うん、あの大阪弁のお兄ちゃんもね、うんうん、なんでそないに愛人にしてくださいって言うてる女に対してね、うん、そないに必死になっていくねんっていうのもありますし、うん、でも他おるやろと思ったりもするんですけど、うん、まあまあまあ、そこも好きになってしまったらしょうがないのかなっていう部分を考えると僕にはわからないですけれどもそういう部分はあるのかなと、ね、うん、ティファニーにジミーチューっていうね、はい、本当にあるブランド、まあ、その店を借りたり、うん、ね、イベントも借りたりとかいうことで、はい、まあ豪勢にやってて、はい、そういうことで、まあ、見てる人特に若い女性にとってはそれも含めて、うんうん、少女コミック原作ということもあって楽しめたのかもしれないだけど、うん、やっぱりね、視聴率は平均 7.9、うん、それから最高でも 9.7 2桁乗らず、うん、なんかもうええわっていう部分がどっかにあるのかもわからないですよね、ね、そういうところが結構厳しいっていうのもあるんだけど、ただまあ、 あの火曜十字枠でしょ、はい、TBS ね、はい、であの火曜十字は、カンテレもドラマを
やってるよね、はい、今回だったら多いんだけど、はい、なんと、まあ、このカンテレ10時枠が9時に移動すんのよ、はいはいはい、もうずっとドラマを見てる我々にとっても、はい、もう待ち望んだ方、はいはい、同じ時間帯に2つやめてくれよっていう、はいはい、うん、だから、まあ、足の引っ張り合いで、うん、まあ、ドラマを見る人が少なくなってるだろう、うん、昨今に、うん、同じ時間帯にやってどうすんねんっていうのは、うんうん、やっと気づいたカンテレが、はい、まあ、9時台も10時台も今カンテレ制作っていうこともあるんでね、はいはい、ようやく重い腰を上げたって感じもするんだけど、はい、となると火曜10時は TBS 単独ということなんで、はい、まあ、このままこういうラブストーリー系を続けていくっていうのも、うん、まあ、TBS としてはありかもしれないけどね、はいはい、うん、ということで、この続きは今度にしたいと思いますね。はい。